心が弱い人は絶対に読んではいけない最強うつ漫画トップ5。うつ漫画好きな僕でも読むのがかなりしんどかった5作品を紹介します。5位の時点でかなりうつで、1位に関しては最後まで読めない人の方が多いと思います。第5位、ブラッド・ハーレーの馬車。無期刑の囚人たちのいろんな欲求を満たし、暴動を抑えるために刑務所に放り込まれた少女たちのお話。女性はマジで読まない方がいい。第4位、おやすみプンプン。ごく普通の少年プンプンの過酷な運命を描いた作品。平凡だからこそ感情移入をしすぎてしんどくなります。第3位、ミスミソ。家族を殺された少女の凄惨な復讐劇。目も当てられないとはまさにこのこと。第2位、君に愛されていたかった。中学時代のトラウマから愛に飢えている少女の物語。クズがクズにクズなことをします。そして第1位、愛と呪い。軽々しく紹介はできない半分実話の作品。読むのは自己責任でお願いします。